すごいじゃん。思ったよりちゃんとしてんじゃん。すげえちゃんとしてるんだよ。なんだよ。運命の日から98日目。タイムマジンとの戦いを乗り越え、2025年に戻ったコスモシーは、ついに輝かしいデビューを果たす。だが、白眼魔女に操られた悪質コメントの軍勢との新たな戦いが始まり、彼女たちは牽制モードを覚醒させる。傷を力に変え、真の世界への扉へと進むコスモシー。彼女たちの旅はまだ終わらない。運命の日から101日目。タイムマジンとの戦いを乗り越え、2025年に戻ったコスモシーは、まばゆいデビューを果たす。だが、平和は長く続かなかった。白眼魔女が彼女たちの学校にまで現れ、日常を壊し、感情を操る悪質コメントの軍団を放つ。失われた心を取り戻すために、コスモシーは白眼魔女の異世界へと自ら足を踏み入れる。そしてその地で彼女たちは真実を見抜く新たな目を手に入れるのだった。コスモシーの旅はここから始まる。というわけで、2025年7月18日、コスモシーがベイビードントクライ、ブレイキングザラブでカムバックを果たしました。ご清聴ありがとうございます。で、こちらはですね、晩夏にリリース予定の、この夏の後半の方ですね。能力が覚醒していく世界観を描くデビュー EP、ザ・アンド、エンドの先行公開シングルとなっています。はい。晩夏ってもう決まってんだ。だから日付が決まってないっていう。ただ夏中に出しますよっていうことだけみたいですね。で、後天的にデビュー曲となったラッキーワンがシングルなので、初めてのシングルはデビューシングル。初めての EP はデビュー EP という、コスモシールールで展開しているんです。俺だからさ、それ見たんだけどさ、はてな、何 ?EP だからデビューってことみたいな。そう、だからこの携帯によって、それが初めてならもうデビューとつけていいっていうのがコスモシールールみたいです。じゃあデビューフルアルバムもあるってことね。だからその言い方も全然ありってことだと思います。まあいいですよ。で、ベイビードントクライイコールブレイキングザラブっていうのが正式な字面というか文字なんですけど、公式的にベドンクという略称がありまして。なるほど。それが定められてまして、冒頭にも紹介した通り、リリース日の18日に牽制モード、21日に養成モードという2つのミュージックビデオが公開されました。で、最初の冒頭の文章というか、朗読は、そこに書かれていた文章をそのまんまですね。はいはいはい。だからそれぞれの MV にそういうストーリーがあるということですね。で、気になる方は、この動画を見返してもらえればというか、本家の方がそれがマジで1秒くらいしか出てこない。一時停止してみないといけないね。で、私がそれを代わりにやったので、ご活用くだされば幸いですって感じなんですけど、どうぞ。要するに、MV が2つあるバージョンで、公開日に牽制モード、そのちょっと遅れて養成モードっていう2つの MV が公開されたっていう形なんですけど、リリース日の18日にはミュージックバンクでカムバックしまして、そちらでは牽制モードの衣装、白いシャツに黒いネクタイっていう入れたちだったんですけど、24日の M カウントダウンは、養成モードの MV に出てくる衣装を着てるんですけど、養成モードの象徴であるエルフの耳がなくて、牽制モードの象徴である刀を携えているっていう、ちょうど中間みたいな衣装が出てまして、25日目、2度目のミュージックバンクでは完全な養成モードでそれぞれパフォーマンスをしてます。耳ね。そう。衣装も、ああいうちょっとフリフリのというか。で、正確には23日にショーチャンピオンにも出てるんですけど、そちらは動画の方が上がってないんですけど、一応放送のキャプチャーを見た限りだと、牽制モードの衣装なんだけど、チェックが入ってたりとか、ネクタイが赤かったりとか、そのどっちかのモードっていうのがなくて、おそらくだけど、その牽制モードと養成モードの中間、明確にこれとこれっていう見せ方じゃないけど、その中間的な衣装っていうのを多分表現してるのかなと思います。なので、ざっくり言いますと、牽制モードから養成モードにこの1週間で移り変わるっていうステージングをパフォーマンスとして披露してる。ちゃんとそこでも見せたってことね。MV の公開の順番と同じように、牽制モードから養成モードに覚醒していく様子を実際のステージでも行っているということですね。この動画の収録日は2回目のミュージックバンクが放送された25日なんですけど、この動画撮影の直前ですね、18時にはですね、待望のファンダム名が発表されました。見逃してた。いや、本当に直前なので、チェンさんは移動中だったかもしれないという感じなんですけど、ズバリ、その名は、アイシーです。アイシー ?EYE の I と、目の I と、イコールがあって SY ですね。だから、ラッキーワンと形的には一緒というか、今回のベドンクとも一緒ですけど、ジギジギとも一緒ですけど、要するにイコールが間に入ってるアイシーっていう名前ですね。で、だから、18日がカウント日ということで、その日に撮影できてないことは残念だなというか、ちょっと遅れてんなっていう意識はあったんですけど、この情報を動画に入れられたというのが、なんとも IC 冥利につけた。そうね。
早速使ってますけど。おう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 っていう感じではあるかなと。いいタイミングだったね。うんただ、こちら公式的にはファンダムベースとは一切公言してませんで、どういうこと？どういうことというか、まあ、さっきのステージングの説明もある通り、なぜコスモシーは世界観が大事ですから、うん。こちらが読み取るしかないというか、うん。ファンダム名とか入れたらさ、冷めるじゃん。じゃあどういう形態でアイシーになりましたっていうのが、どういう書かれてたの？だから、その掲載文を今そのまんま紹介します。はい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 。愛しとは、コスモシーとお互いを見つめ合いながら、私、アルファベットの愛と漢字の愛、うんひらがなの愛、する方法を見つけていく存在です。それは感情の観察者ではなく、心の鏡、応援するものではなく、共鳴するもの。それが愛しです。以上です。なるほどね。まあわかりましたよ。愛情の愛と私っていう意味の愛が、二つ込められていてっていうことだよね。そう、だからコスモシーを見つめながら、目にしながら進んでいくっていう存在感を語ってるので、まあこれはどう考えてもファンダム名でしょうと思います。うん。まあだから以上、どう見てもファンダム名の説明だけど、どこにもファンダム名とは書いてない公式の説明文の紹介です。珍しいというか、らしいといえばらしい。で、まあそのベドンクは、ルートビヒ・ベートーベン、交響曲第5番の運命を、大胆にサンプリングしたオープニングから、モーツァルトのレクイエムとかも混ぜられてるらしいんですけど、重厚で際立つベースとドラムのエレクトロニックでありながら、ヒップホップを感じるサウンドで、かっこいい感じでいくのかなと思ったら、最後はまさかのパラパラという、コスモシーらしい、もうごちゃ混ぜアプローチの曲となりましたが、そのコスモシーの運命の日、ベドンクはいかがでしたか？ちょっとね、惜しかったなっていうのが、正直な感想かな。あ、そうですか？別に期待外れだったとかそういうことではなくて、いろいろな見せ方をこうしたらもっと良かったんじゃないかなみたいな感じがあって。だから曲は良かったよ。俺はだから、ラッキーワンでちょっとこぼれ落ちた、ヘンテコ感が、ジギジギの時のように戻ってきたなっていう印象があるから、俺は結構好印象だけどね。そう、だから別に不満とかっていうよりも、もっと良くなったのになっていう部分。で、18日に牽制モードじゃん。で、その後に養成モードじゃん。だから牽制モードから養成モードに覚醒するっていう流れがあるから、そういう風になるのはしょうがないんだけど。正直、牽制モードの MV、パフォーマンスビデオっぽいよね。そうなんだよ。それは思います。ちょっと豪華なパフォーマンスビデオみたいな感じだったじゃん。だから最初見た時に、と思ったの。あれが先行で出されると、あれしか見ない人もいるっていうことの危惧があるってことだよね。そう。だから、言うなれば、あれを、でも同じバージョン、曲が一緒だからな。難しいのかもしんないけど、予選モードの方がしっかりしてたじゃん。MV の作り的に。だから。衣装も転換があるし、場面の転換もあるし、アニメーションもあるし、ちゃんとした敵も出てくるし。そう。白眼魔女がちゃんと出てくるので。そう。だから、牽制モード見た時に、待ち構えてるわけよ、こっちは。待望の的な感じでさ。そう、だから養成モードを見た後だと、ここもこっちもちゃんとなってるじゃんっていうところも見える部分はあるんだけど。確かにね、単体で見るとね。そうなんだよね。だからそれが本領が発揮できてないじゃんっていうのは思っちゃうよね。だから、もしかしたら、それこそ牽制モードしかにない人もいるわけじゃない？だって最初にさ、カムバビーって言ってさ、公開される MV、それがだから本ちゃんだと思うじゃん。両方とも本ちゃんなんだけど、でも、MV っぽいのは養成モードじゃん。っていうところがあったから、まずその順番っていうか、本当だったらだから、養成モードのクオリティを先に出してほしかったなっていうのが正直なところなんだけど。で、もう一つは、それこそパラパラですよ。最後にさ、ちょろっと映るじゃん。MV で。MV 上はね。ただ、養成モードの方がはっきり映るよね。音楽番組でも当然それ出てくるんだけど、パラパラのさ、やってるところめっちゃ短いじゃん。めっちゃのは個人差に。でも、長いわけじゃないじゃん。しかも最後の最後にちょろっと出てくるだけ。大サビがパラパラでっていう感じではあるよね。そう、だから、俺、あれを最初にだから MV で見たときに、って、パラパラっすかみたいな。もっと出してほしいってことだね。そう。あんなに変なことやるんだったら。そう。あんなにさらっと馴染ませないでってことだね。そう。だってさ、K-POP アイドルで、K-POP アイドルとくくっていいのかもうわかんないけど、とりあえず、パラパラを出したグループってなくない？振りを入れたのって。いや、全くないかどうかはわかんないな。でも記憶にはちょっとパッと出てこないっていうところはあるんだけど、とはいえ、コスモシーがやるからこそ面白いっていうのは絶対あると思うから、それだったら、もちろん、大サビのところはもっと変えてもいいんだけど、少なくとも、もう少し、サビの部分は、パラパラを出して、それこそ、大サビだったら、もう、パラパラでフォーメーションチェンジとかをしてほしかった。そう。そしたら、なんだこの振りはってなるわけじゃん、絶対。パラパラ知らない人は。
一応、コスモシの見せ方としては、要するに牽制モードがちょっと地味で、要請モードが派手っていうのは、ストーリーラインがその2つでできてるからっていうこともあるし、ダンスのパートで言うと、パラパラの前にボーギングが入ってるんだよね。だから、動きがどんどん変わってって、パラパラに進化していくっていうのを、だからストーリーラインをちゃんとやったから、その、へんてこな部分の見せ場が少し減ってしまったっていうのが、仕組み上の形というか、それが出ちゃったのかなと思うけどね。そしたら例えば一番のサビでさ、本当にちょろっとやって、で最後にもっと長くやるとか、やった方が、俺は絶対なんか、話題になったんじゃないかなと思って、それはなんかすごく惜しかったなっていうところだったんだけど、とはいえ牽制モードもパフォーマンスバージョンのちょっと豪華な感じとは言ったけど、黒のバックでさ、スローモーションでさ、メンバーが剣を振り回すシーンとかあるじゃん。で、特に一番の大サビ前かなんかで、英明がさ、刀をくるんって回すんだよ。あれがなんか、あの所作がめっちゃかっこよくてさ、様になってんなっていうのもあるし、あとは妖精モードの方では、それこそ白眼魔女ですか。気持ち悪くていいよね、あれね。よくああいうの考えるなって思ったし、それこそ廊下みたいな白いところのさ、廊下で踊ってるところがあるじゃん。後ろがこう変わるというか、そう。ちょっとうねったりするとか。ちょっと目玉っぽいさ、なんか鏡みたいのがかかってんのかな。だからあれが、異世界へのポータルみたいなさ、感じなのかなとかっていうのもあるし、だから全体的なその、いい意味での気持ち悪さがあったりとか、っていうのはあるんだけど、これはね、ちょっと微妙なところなんだけど、良くも悪くも、その、ラッキーワンの時にあったチープさっていうのは、なくなってたというかさ、ちゃんとしてたじゃん。MV が。そうだ。だから、それはそれでちょっと驚いたけどね。チープな映像、演出は使わなかった。そう。すげえ、今まで一番ちゃんとしてると思って。そこはだから、どうなんだろうな。なんか、もう少し安っぽい部分を残しておいてくれてもよかったかなとは思いつつ、でもやっぱりこう、ジギジギから始まって、ある種三つ目っていうところもあるから、それの豪華さみたいなやつも垣間見えたし、あとは、ステージを見てより思ったんだけど、まず特にビジュアル花ちゃんめっちゃ仕上がってんだと思って。てかさ、前髪があったりなかったりって全然顔違いない。いやでもね、仕上がってんなって思った、普通に。メンバー全員のダンスが、やっぱりもちろん曲調が全部違うからっていうのがあるから、単純にそれだけで判断できないのかもしれないけど、なんかすごいダンスもまた、やっぱりすごい練習してんのかなみたいな感じで、すごいキレが増してた、全員っていうのがあるから、なんかそういう部分での進化もあるし、とりあえず、バンカですか。バンカに EP が出るっていうことなので、その楽しみも取っておきつつっていうことを考えれば、やっぱり十分期待に応えてくれたというか、やっぱりラッキーワンの衝撃のミュージックバンクデビューからさ、ちゃんとその話題性を引き継いだまま、ここまで来てるし、多分やっぱり人気もどんどん上がってきてるだろうから、これやっぱりまだまだ当然目が離せないなっていうふうには思ったけどね。人気の面で言うと、ジギジギで1000万超えて、我々に衝撃を与えたってことなんだけど、ラッキーワンも1000万を超えまして、今回もそれを目指すっていう形、しかもだから両方で目指すっていうのが、運営側の狙いかなっていう感じはするんですけど、今回だからパラパラを使ったっていうところで言うと、そのボーギングから始まってっていうこともあるけど、最初に牽制モードを覚醒してて、で、それで、剣で戦うっていう、最後、妖精モードの方では、それこそ、リハナがおでこから出して、第三の目みたいな、覚醒みたいなことをやるけど、そっから出てくるんだっていうね。パラパラが何を描いてるかっていうと、実際さ、舞台でさ、剣を抜くことはないじゃん。剣を持ってる衣装の時もあるけど。だからその、剣の動きっていうのをやってるっていうか、パフォーマンス自体が武器になるみたいなことが多分意味合いに含まれてるというか、最初はだから人工的に武器を持ってるんだけど、それを生身の状態でも繰り出せるようになるみたいな。アニメの転換とかも、それを描いてるじゃん。彼女たち自身がもう武器になってしまうみたいなストーリーラインがあって、っていう、牽制モード、妖精モードの流れもそうだし、そのボーギングからパラパラが、要するに盾であるというか、剣美というか、剣の舞のような、それするとなんかハチャトゥリアン出てきちゃうんだけど、クラシックが混じってるんですけど、ちょっと違う意味入っちゃうけど、要するにストーリーラインをすごくしっかり描いてるっていうことなんだよね。それに象徴されるように。ストーリーを描いてしまったことで、少し物足りなさがある部分もパッと見は見えるんだけど、それは、そのコスモシーが出る前にやってた文脈で言えば確かにその通りなんだけど、結局さ、それを翻して1000万再生を見して、ミュージックバンクでデビューしてっていう、他のとはやり方が違うというかさ、K-POP の文脈から外れたことをかなりやってる。で、成果を出してきたわけで。だから、これがうまくいくかどうかは別だけど、運営側としては、要するにジギジギとラッキーワンっていうストーリーを経て、もうコスモシーっていうものの認知が広がった上だったら、この2作を出して、
後半も含めた一本のミュージックビデオですよっていうのを見せ方をしても、両方が1000万再生いく。もしくは、養成モードの方がより多くいくみたいなのが、もうできるようになったっていう判断っていうかさ。その常識の判断で言えば、そのチェーンさんが言った器具みたいなのが、そのまんまになってしまうかもしれないけど、その常識をもう覆せる存在なんだっていうのがコスモシーの今までのその実績として語られてるっていうことがあるし、だからそれをプレデビューでやれたらやっぱやばいよねみたいなことが言いたいっていうところもあると思うし、だから結局だからストーリーで見せれば今までのカムバビーに出したミュージックビデオっていうのしか見られないっていう現象はもう覆せるんじゃないかっていうのが多分運営側の狙いというか、それにトライしてるっていうことがまず一つあると思うんだよね。だからそれの流れで言うと、要するにコスモシーは何たるかっていうとさ、世界観が強いグループだっていうことではあるじゃない。で、それが面白おかしくというか楽しく表現されてるっていうところで我々が目が離せないし、4人のビジュアル、そのパフォーマンスもいいっていうところもあるんだけど、今までさ、K-POP で数多くの、いわゆるだから世界観の強いグループっていうのは、たくさん見てきました。見てきたけど、どんなに世界観が強くても音楽番組とか、ファンとの交流、ペンサとか含めたりとか、そういう出勤退勤で声かけられたりとかも含めてだけど、それを業務上必要な場所において、やはりその世界観は置き去りにされてきたっていうことはある。確かにね。だから例えば笑顔を持たないキャラクターだとしても、そういう場に行って笑顔を出さないとかっていうのは、やっぱりまかり通らないし、ペンサとか礼儀とかっていうのは、その世界観の中でそういうのを持ってないキャラクターだとしても、それは人としてやらなきゃいけないというか、だから職業、プロアイドルとしてやらなきゃいけないのと、アイドル自体が作ってる世界観っていうのが、一緒に作られてるんだけど、分けられてたっていうことは、必然性というか、仕方なくあった。だから MV の中では世界観を描いてるけど、いざ音楽番組に出てくると、一アイドルになってしまうっていうところが側面としてあって、で、コスモシーは結局それを冷めちゃうっていう風に捉えてるんだよね。だからそれはファンが分かってるから成立するじゃん。また MV の世界に戻った時あの世界観を演じてくれるっていう、こっちが大人になって成立してる部分はあるけど、要するにさ、ディズニーがミッキーを同人の場所で見せないとかもそうだけど、そういう世界観の徹底をやりたいっていうことが、コスモシーとしてはあって、そのアイドル化してしまう、職業アイドル、プロアイドルになってしまう、他のグループと同じようなことをしてしまうっていうことが、ビジネスライクに振る舞うことをコスモシーの運営側はさせたくなくてというか、コスモシーっていうグループにはさせないっていうのが多分コンセプトにもともとあって、だから音楽番組が出るんじゃなくて、覚醒のストーリーのリアルと混ぜてるんだよね。だから一見普通のアイドルの活動のようにやってるんだけど、これはコスモシーの世界観のリアルバージョンっていうか、として表現してるから、コスモシーは音楽活動をしてるんじゃなくて、普通にだから覚醒をやってるんですよ。リアルでも。だから、ここまでやれば、後発の MV がカムバビーに出されたっていう、そういう K-POP というか常識からは外れてても、もうまかり通るだろうっていうか、ことを多分考えてるんだよね。その同じことをトレースしてる、MV と同じことをトレースしてるっていうことだから。そういう冷めちゃう瞬間というか、ファンが大人になって成立してた世界観っていうのを完全にコスモシー側の責任でエンターテインメントを作ってるっていうことなんだけど、だからそういう全ての活動をコスモシーという世界観に浸れながら見れるっていうことが、そのなんとも愛し冥利に尽きるなっていうか、ここまでを徹底して見せてくれるグループっていうのは今までいなかったんだよ。確かに。なんていうかな。例えば曲が気に食わないとか、4人のビジュアルがいまいちピンときてないとかっていうのはあるかもしれないけど、ここまで徹底的にファンタジーっていうものをエンターテインメントに紹介して、しかもリアリティラインを超えて、やってくれるっていうのは、めちゃめちゃ革命的な出来事っていうか、それを香りとしては我々は感じていたから、コスモシーをずっと応援してきたっていうか、その面白さの中になんかクリエイティブな熱みたいなのを感じてたから、特にいいなと思ってたんだけど、それがもう、だからはっきり見えたなっていうか、愛しできてんなっていう感じがある。そのストーリー、世界観をすごく大事にするっていうレベルじゃないっていうことが結局言いたいんだけど、そこで最後帰着するのはザ・エンドっていう、チェーンさんが言って、そこに、バンカーにかけての楽しみっていうのは、より明確なものになったなっていうのは思うかなっていうか、そこで答えが一致するかなっていう感じだね。だから白眼の魔女っていうのがキーボードウォーリアーみたいなこと書いてて、要するに、あれってさ、これちょっと話戻っちゃうけど、世界観を大事にしたああいうやり方っていうのはさ、批判も多いわけよね。で、要するに、フェスとかも出ないし、そういうファンサービスを今までほぼしてないわけよ。
からそれに対するやっぱりこう、未知なるものへの否定みたいなのがあって、キーボードウォリアーってことはさ、要するにネット上の悪質な書き込みとかさ、誹謗中傷を指してるわけ、で、それが、白眼っていうことは、目がないってことなんだよ。要するに意志がない。その本質をついてないというか、の対象として描いてて、コスモシーのそのファンダム名、アイシーは、まあこれ映像を見たら、より納得いくと思うけど、目にその4つがぐるぐるぐるってなって、1つの目になって、こう目に力が宿るものなんだよ。だからこの、白眼の魔女のアプローチから、この MV 公開から音楽活動で妖精モードに覚醒してって、最後ファンダム名ボンっていうストーリーラインっていうのは、すごいじゃん。思ったよりちゃんとしてんじゃん。すげえちゃんとしてるんだよ。なんだよ。いや、だから、この後発の MV というか、MV を分けたやり方っていうのも、ここまでちゃんとやったらいけるでしょっていうのを、絵空事じゃないっていうか、その、ジギジギとラッキーワンがうまくいったから、調子に乗ってるっていうことでもないし、そこで打ち立ててきた、徹底したディテールみたいなのを、ここでもさらに詰めてきてるし、これがプレリリースシングルっていうことを考えると、それは楽しみで仕方ないっていうのは、それはそうだよねっていうことは思うし。だからまあ、世界観が売りですっていうのはよく使われるし、K-POP では上等句なのかもしれないけど、コスモシーはね、ちょっと物が違う。もう根本が考え方が違う。いや、マジでね、テーマパークだと思ったの。確かに。そうね、だからもうディズニーに行くのと一緒ってことだよね。でもディズニーは、ディズニーランド出たらさ、現実戻るじゃん。それをさせないっていうことが、唯一できてるのがコスモシーだから。いや、だからマジでね、あんまこの言葉使いたくないけど、コスモシー知らない人損してるよ。出た。いきなり